おはようございます。満点ハートです。非常に強い台風第22号は2025年令和7年10月9日午前6時、八丈島の南南東約50キロの海上にあって北東に1時間25キロで進んでいます。中心気圧は940ヘクトパスカル、中心付近の最大風速が50メートルとなっています。非常に強い台風第22号の影響で伊豆諸島では暴風特別警報および波浪特別警報が発表されています。さらに先ほど伊豆諸島南部の八丈町に大雨特別警報が発表されたところです。今ご覧いただいています気象レーダーによりますと、台風第22号非常に強い状況となっていますけれども、目が明瞭であるということがお分かりいただけると思います。右下の方に顕著な大雨に関する全般気象情報第1号が発表されたものを記しています。2025年令和7年10月9日午前5時27分、気象庁発表。東京都の伊豆諸島南部では線状降水帯による非常に激しい雨が同じ場所で降り続いています。命に危険が及ぶ土砂災害や洪水による災害発生の危険度が急激に高まっていますとあります。そして左下に東京都記録的短時間大雨情報を載せています。第1号、第2号発表されていまして、同じ時間ですが、午前5時30分、八丈町付近で約100ミリ、八丈町付近で120ミリ以上となっています。次に、令和7年台風第22号に関する情報第49号、10月9日午前5時22分、気象庁発表。伊豆諸島に暴風、波浪特別警報発表中。先ほど申し上げた通り、今しがた八丈町に大雨特別警報も発表されています。これまでに経験したことのないような暴風や高波になる恐れがあり、暴風やうねりを伴った高波に最大級の警戒をするように呼びかけられているところです。また、土砂災害、低い土地の浸水、河川の増水や氾濫に厳重に警戒。伊豆諸島では線状降水帯が発生して大雨災害発生の危険度が急激に高まる可能性があるとのことですが、先ほど申し上げた通り、すでに線状降水帯が発生して大雨災害発生の危険度が急激に高まっている状況となっています。八丈町西見では風速が30メートル以上の猛烈な風を観測している。具体的には八丈町で北東の風30.0メートル毎秒、30.0メートル毎秒、5時00分です。伊豆諸島では9日昼前にかけて一部の住家が倒壊する恐れもある猛烈な風が吹く見込みとなっています。関東地方では9日は非常に強い風の吹くところがある。9日に予想される最大風速、関東地方で25メートル、最大瞬間風速は30メートル。伊豆諸島では最大風速が50メートル、最大瞬間風速は70メートルの猛烈な風が予想されています。そして先ほど申し上げた通り、30.0メートルの猛烈な風がすでに八丈町で観測されているところです。9日に予想される波の高さ、関東地方7メートルの大しけ、伊豆諸島12メートルの猛烈なしけを予想しています。ともにうねりを伴う状況と予想されているところです。雨の予想です。伊豆諸島では降り始めからの総降水量が100ミリを超える大雨となっており、土砂災害の危険度が高まっているところがある。伊豆諸島では引き続き9日昼前にかけて雷を伴った非常に激しい雨や猛烈な雨の降るところがある。10日午前6時までに予想される24時間降水量は多いところで伊豆諸島180ミリとなっています。線状降水帯が発生した場合は局地的にさらに雨量が増える。先ほど申し上げた通り、線状降水帯はすでに発生している状況です。
そして線状降水帯が発生して大雨災害発生の危険度が急激に高まる可能性がある地域の期間は伊豆諸島で9日昼前にかけてとなっています。最後です。非常に強い台風第22号は2025年令和7年10月9日午前6時、八丈島の南南東約50キロの海上にあって北東に1時間25キロで進んでいます。中心気圧は940ヘクトパスカル、中心付近の最大風速は50メートル。伊豆諸島に暴風特別警報、波浪特別警報、そして伊豆諸島南部の八丈町に大雨特別警報が発表されている状況です。気象庁は最大限の警戒をするように呼びかけているところです。以上です。